はい、みなさんこんにちは。村長です。今日は、歌声合成などの英語版がどうかというような話題が出ていたので、今手元にある MIDI のデータと言ったら、グレンゲが頭に浮かんだので、グレンゲの英語を歌おうと考えました。でも、皆さんも普段歌詞を歌うとき、カバー曲の場合はどうしているでしょうか。一昔前まで、10年くらい前までは、 インターネットの歌詞サイトでは普通にテキストファイルを取得できるように作られていました僕もコンピューターソフトを開発している時に自動で j t o t a l という歌詞サイトから歌詞を引っ張ってくるようなソフトを作った時期がありますでも数年前から JASRAC の申し立てで歌詞をコピペするような機能もしくは プリントできるような機能はつけてはダメだ。それでは歌詞を公開してはいけないという規制ができたので、すべての歌詞サイトでコピペができなくなってしまいました。でも、そんなことでは大変なので、瞬間テキストという、まあ Windows 版ではソースネクストから売られてるんですけれども、それを使えば簡単に文字をテキストにできます。ちょっとやってみます。 ここに読み取りというのがありますのでそれをクリックすると範囲を選択するようなこういうクロスカーソルができてきますのでこれで囲めばいいだけですカシャーンと言ってこのようにテキストを取れますこれを例えばさらに欲しい部分が全く別の場合なんかは メモ帳を使ったりしながら、このように、はじめの部分をコピペして、そしてまた違う部分を このように貼り付けて作業をすれば、画面上にある写真のようになってしまった文字を、このようにテキストに起こすことが可能になります。ちょっとしたことですけれども、これもとってもカバー局を作ったりする方には時短ですし、貸しカードを自分で作る人にとってはとっても便利なことだと思います。 画面をキャャプチャーしてははいいいけないというのはありませんただしそれをこのままの形で歌詞をインターネット上に公開するというのは JASRAC が関与しますので皆さん気をつけてください。